セーブ職にお知らせがあります。YouTube の説明欄、X などをチェックしてね。音楽の配信、イラストなどがあります。先生、ごめんね。よろしくお願いします。よろしくお願い。はい、トロロです。よろしくお願いします。もう開講度やっていきたいと。やりたいと思います。あかねです。はい、よろしくお願いいたします。はい。うん？まあ、早速なんですけど、気になるニュース、自主ネタをやっていきたいと。あれでしょ？やっぱ、宇宙は壮大だから。ガードマンが、食べ物を粗末にして炎上していました。まあ、ユタボンが引用リツイートをして、じゃあ学校で何を学んだんだって言って、さらに火に油を注ぐような形になった。私、関西人、日本語難しいけど、感覚がわかるよ。ダメだ。ダメだ。ダメだ。食べ物を粗末にする。昔のテレビとかって、例えば、バカ殿とか、食べ物を粗末にするとかに関しては、もうバカ殿とかで育ってるから、食べ物をもう投げたりとか、粗末にしたりとか、結構見てきてるわけ。断面ケーキはめちゃくちゃあるよね。まあ、ね、今でもあるかもしれないしな。で、あとは、車を破壊したりとか。この間、信子部の吉村が、BMW 破壊されたりとか、会社を破壊された芸能人とかたくさんいるんですよ。面白いじゃん。まあ、これ多分まあ経費としてこうね、また新しく買ったりとかあると思うんだけど、食べ物を粗末にしたりとか物を破壊したりとかするのは不快だと思う層がいるんですよね。ビバリズルイでも毎回あのワイシャツ、肩シャツ、バリってやってるから、あれも粗末にしてるよね。でそれが面白いと思う。一本一本の例えば胸毛を腐して人をバカにしたりとかって、例えばダウンタウンとかも芝居たりとか、人をバカにしたりとか、粗品さんとかね、あ、オールドファッションだ、バカにしたりとかあるわけですよ。で、これが面白いって言ってる層と不快だって言ってる層があると思うんですけど、これってもう客層でしかないと思って、距離感だと思うんですよね。例えばテレビとか YouTube をアニメとかドラマとか映画のような感覚で見る人は楽しめるかもしれない、っていうのが僕の意見なんだ。これが近すぎて、例えばリアルでさ、本当に人をさ、いきなり他人を縛ったりとかしてたらさ、やばい人じゃん、多分。それはやばい。結局、そのいじめ芸と言われてしまってたりとかするわけ。でも、行き過ぎは良くないと思うよ、本当に。ガードマンだってもう泣いてるじゃん、本当に前が。もう涙で出てる回あるじゃん。その何言ってる人ら、じゃあ一回も今まで食べ物残したことないんかよ。絶対一回あるから。でも捨てちゃうんだよ、自分でオーダーしといて。まあ一緒のことだと思うんだけど、どっちみちだって行き先はゴミじゃん。確かに日本のゴミの量は多いですからね、食べ物なんか特に。腐らしたとかめっちゃあるじゃん、冷蔵庫に置いといてって。それ全部生ゴミ行きでしょ。もう全員逮捕やん。距離取ってみろって。エンターテイナーの人らと、そのこと言うんだったらみんなでね、We Are The World 歌ってね、もう悲しみをなくす努力をしよう、地球から。動画を最後まで見ていただいて誠にありがとうございます。私たちは、僕たち、私たちは評価をとっても気にしている生き物なので、温かい眼差しで評価をしてください。高評価とお願いしたい所存でございます。そして SNS のフォローは全部、そして通知等はやってもらったら、本当に評価を気にする2人なのでありがたいなって。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。あ、そうですね、それも評価を気にする2人にとって大事なこと。僕はブームを目指しているので、ぜひとも応援してくれたら嬉しいです。私は宇宙飛行士を目指しているので、ぜひ応援してください。